んにちは、セーザーライダーのチャンネルへようこそ。今日はコンビニで買ったスニッカーズを紹介したいと思います。それはこちらです。スニッカーズエクストリームの紹介です。スニッカーズのエクストリームですね。仮面ライダーダブルみたいに言ってみました。これは見たことない珍しいスニッカーズです。ミルクチョコレート、ピーナッツ、そしてカラメルが入っています。 All nuts and caramel covered in milk chocolate って書いてあります。 Save one for later って書いてありますね。これは2つ入ってるんですね。 Satisfies。 値段は確か2ドル30セントぐらいだったと思います。日本円だと250円ぐらいです。 Made with real chocolate。 本物のチョコレートで作られてるんですね。いいチョコレートの香りです。いただきます。硬いですね。歯が折れそうです。ものすごく美味しいですね。キャラメルがしっかりしてあって、ナッツもカリカリ感がいいです。このコンビネーション超最高です。今まで食べたスニッカーズで一番美味しい味ですね。キャラメルの味がものすごくたまりません。滑らかでスーパーな味ですね。点数は100点です。歯ごたえがちょっと気に食わないですけど、そこは許しますね。美味しいからそこはパスですね。ミルクチョコレート、ピーナッツ、そしてキャラメル、すべてが美味しかったです。すべてがパーフェクトでした。今度はビッグサイズみたいなの出してほしいですね。スニッカーズエクストリームの紹介でした。次の動画をご期待ください。それではじゃあ。